えっ、と結構こういう系のガンダムやるの久しぶりなんで、めちゃくちゃ下手くそなんで、そこだけまあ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 甘くお願いしたいと思います。はい。こういう系だってマキ部の1個前のプレスリ版のやつはやったけど、あんまり強くはないさ。うん。ガチで今日悩んだのよな、最初。悩んだけど、えっと配線が黄色。マジか。大丈夫かな。俺めちゃくちゃ久しぶりやけどな。ここに入室してみたいと思います。めちゃくちゃ久しぶりすぎて、まず操作方法があんまり覚えてない。何があるんかな。なるほどなるほど。あ、バサゴ2002号機体やねんや。ええどうしようかな。俺、多分、待ってます。初心者です。めちゃくちゃ初心者です。こういうの初めてなんだよな、やるの。初めてじゃないわ、久しぶりなんだよね。何言ってんだ俺。さて、何喋ろうか。マキブオン時代は何使ってたかな。ガンダムサンドロックとかかな。うん。基本的になんだろう、みんなが使うやつを使ってないかな。
基本的になんだ、勝ち負けにはこだわらない主義やからさ。よう遊んだなこれの一作前のゲーム。朝までやってたもんな、友と一緒に、同期のやつと。ようエクストリームガンダム使ってた。なんでか分からへんけどてかガチで久しぶりすぎて大丈夫かな。だってみんな、俺これってああそうか、そういうことか。さて久しぶりすぎて大丈夫かな。これがガードやな。まずそこからなんだよな俺ああ懐かしい。ああこれでこれわからん。これ負け棒の時これあれこれこんな、これミサイルやな。オッケー。あれこれロックオンじゃなかったっけ。ティーレアなんだこれ。 GN だかじゃなかったっけ。俺下手。やらせるか。やっぱもう全然分からへんわ。若干だってさ、あうわあかん、なれへん。密かに特訓しようかな。あ、来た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 まあ強い、なんか強い。ちょっと初心者なんで、初心者と同じ。これどうしたらいい？あ、そんなやばい。何がシャイニングフィンガーだ。ナイス。ひゃーおまーお、ここで感激うわーこれミサイル、これチャージなんだ。これこの民間人うぜるか。ナイス、相方さんナイス。
何が貴族すぎじゃー。うわー、ナイスサンキューです。うまい、さすがさすが相方さん。これぐらいはマイスターとしてできる当然だ。目標を駆逐する西川君使おうかな。プレイヤー数4か、マジか。サイサリス使うか、それともストライクノワールとかもあれやもんな。フルセイバーは久しぶりやるけど準備 OK です。やらなくちゃならないんだ。どうすどうすどうす。GA データは頭に入ってるんだ。なんかまあうまくいかんない。あ、そうかそうかそうか。俺の元愛機修正してる。お、通る。ギス2やん、ギス。よろしくっす。よろしくでーす。まあ貴族好きじゃなんじゃこら、なんじゃくもの。うわっ、宇宙海賊の力学ばせてもらう。クロスバスターモードでクロスバスターモードくれ。あーちょっと。俺だって耐える。落とす。このはい打ちたくない。やばい、これはまずい。極限進化。お前これ希望をこの一撃に。うらくらえ。ダメじゃねえ。うわダメじゃないか、生きてちゃ。君が生きてちゃダメなんだよ。もう怒ったよ。死ねくれ。ごめん。なあ。ははは。やばい。なんてこった貴族主義をなめるなよ。
ごめんごめんなさい。どうしてこんなことさえ覚えていない。俺は一体申し訳ない。何者なんだ。やばい。ちょっと機体変えようか。もう一丁いっとく。はあ、ついに来たか。ついに俺の真の力を見せる時が来たようやな。もう仕方がない、ここまで来た以上は。うん。と言いながら何使おうかな。カトルのウィングとかいいかな。ドアンザク。ドアンザクなぁ。ドアンザクはな、あんまりな。あまりよろしくないと思われます。仕方ない。シャアで行くか。シャアで行きます。こっちでいいやん。準備完了。あれもうシャアでいい。大丈夫か。作戦は遊びじゃない。地球に住む者は自分たちのことしか考えていない。地球に残っている連中は重力に魂を縛られている人々だ。人類は自分の手で自分を裁いて自然に対し地球に対して贖罪しなければならない。行け。サザビーです。大丈夫か。作戦は遊びじゃない。ロリアズナブル行きます。終わりだ。うわあれか。甘いな。当たれ。甘いな。夢クエスを呼べ。終わりだ。ちょっと平等を頼む。逃がしはせん。そこだ。終わりだ。死ぬこれ。私は空に出た人類の確信を信じている。何向かってくるのか。させるか。当たれ。当てる。そこだ。ラッキー。ナンセンスだ。甘いな。なんと。こっちから仕掛ける。はい、なんでしょう。なんだよお前。な夢クエスを呼べ。向かってくるのか。来るな。向かってくるのか。潰しはしない。ちょっと休んでもらいます。ここは任せたぞ。皆さん。なあ私の最後にくらかもしれなかった女性だ。逃げ場はないぞ。この犠牲になる人間はごめん、日産。俺ちょっとなあ厳しい。困ったな。平等を頼む。当たれ。ねえお前か痛かったぞ。あ、外した。お前 X 名プロリンなめるな。平等を頼む。うわまだザラーシーは私のファイヤーってくれるかもしれなかった女性だ。なら当たれ。私が待っていたの。いや良い作戦
戦だった。ありがとう。ナイスナイスナイスです。劣勢をよく挽回してくれたんだ。はっはっはっは、危なかった。危な。地球が持たん時が来ているのだ。いや、俺の心が持たん、メンタルが。今日のね、そういえば夜ご飯はお寿司です。なのでどうでもよかったです。ごめんなさい。うん。ウーゴ。地球が持たん時が来ているのだ。沈め。甘いな。当てる。逃がさん。当たれ。逃がしはせん。ファンネ。マミーママー。逃がさん。甘いな。終わりだ。こっちから仕掛ける。さあファンネ。なんや。当たれ。向かってくるのか。私は空に出た人類の確信を信じている。逃がさん。逃がしはせん。そこだ。俺の顔さえてるぞ。何よ、何のこれ好きで。メイちゃん。ああ、おやるってのか。買ってこい、こらこら。逃げた。ママうわ、これだけ手土産にあげよう。ははは、ざまみろ。ちょっと待って、味方さん、味方さん。持たない。なあ、おい味方、フォローしてフォローして。てか逃げろよ、お前何やっとんねん。甘いな。私の勝ちだ。逃げ場はないぞ。おら外した。甘いな。お前ちょっと。ママー。何の光。ちょっとちょっと、めっちゃ頑張ったよ。貴様らの頑張りすぎだ。うん、貴様らの頑張りすぎだ。ネタでドアンザックでいったろ。命を無駄にするんじゃないぞ。当ててみせる。当てる。甘いぞ。まだまだ。無駄な争いはいかん。隙だらけだ。心に燃え込めば。うん。いつまで戦い続ければ追っ手は諦めてくれるんだ。うん。
私のしていることは本当に正しいのか。とどめ決める。この前が遠い。甘いな。子供たちのためだ。これで何度目の勝負だ。どくんだ。逃がさん。やめておけ。教えてやる。少年たち、子供たちを殺させはしない。そんな戦闘機どくんだ。こいつをやられたか。当たれ。待て。こいつは俺に任せろ。甘いぞ。右にギャバーンはあ。一撃で肩がついた。うかつだな。こいつでどうだ。子供たちのためだ。無駄だ。そりゃそらやらせるか。近づいてしまえばまだまだ。どうだ。敵がいなくなったら当ててみせる。このザクの性能ならば近づいてしまえば。はあ、なんか疲れた。ネタです。ネタです。お許しを。俺はネタなんだ。ジオンの手を防ぐために戦わねばならんのだ。おい、ドアをなめんじゃねえぞ、こら。ああ。お前たてやべこれ。うわー、うまいか。無駄な争いはいらん。待て。こいつは俺に任せろ。家族のために死んでくれ。子供たちがいる限り私は負けん。このままでは負けるぞ。待て。こいつは俺に任せろ。右か。投げる方だ。こいつをこの状況。これなめんなこれ。待て。こいつは俺に任せろ。こいつでもくれ。とりゃうわー。お前なめとんじゃんぞこれ。バビ正面から来る子供たちをうわれ。もう一撃。おぶら。こいつを受けてみろ。ちょっと待って。なめんな。ザクとは時間だよ。だよありがとう。あ
ありがと致し方ありません。その程度の犠牲でう。ナイスです。はあ、子供たちのためにも負けるわけにはいかんのだ。見て、俺活躍したで、ザクで。もうちょっとやめとくわ。ドアンザクやめとくわ。ドアンザクダメ。うん。しゃあ。不安だな。ミッション遂行しようか。ついてくるなら勝手にしろ。だが俺の邪魔だけはする。俺の相手はガンダムだけだ。俺もガンダムだけだ。逃がすかよ。許さない。覚悟を決めろ。今楽にしてやる。沈め。消えてなくなれ。そんなものか。あっけないな。これで終わりか。バラバラになっちまえ。落とす。最大出力でいく。好きにさせるか。リロードまだか。そうかよ。逃がすかよ。そこ。最大出力でいく。そう簡単に。そんな。ふっ。まだだ。沈め。させるか。今楽にしてやる。死ねよ。甘い。ねじそんな。黙れ。当たれ。このなぎ倒せ。止められるなんて思うな。最大出力でいく。間合いも読めないのか。落とす。そこだ。そんな。ふっふっ。終わりなんだよ。そうかよ。沈め。思い知れ。どいつもこいつも。さあ、行きましょうか。ライトニングカウント。お、利用価値があるうちに手伝って。そうかよ。落とす。お前もガンダムか。お前はなんだ。そう簡単に。うわっ、されてるのか。正面だと。黙れ。うわあかん、ほら。押されてる。させるか。死ねよ。させない。押されてるのか。そこだ。
スまで俺はそこ。お姉ちゃん、今エンコが言ったら。手伝え。一気に決めるぞ。誰かいいかも。いなければそこだそこだ。そんな動きどけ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 。お願いします。沈め。さらばガトー。ふざけるな。俺はまだ戦える。こんなことで終わってしまうのか。俺はごめん下変えよう。どうしようかな。作戦開始だ。油断しないで。もうやめろ。もらったもらった。おい痛い。なんでこれ以上持たない。さよなら。クルーガー、あれを落とされたら僕はちくしょう悔しいな。作戦開始だ。油断しないで。下がれ。確実に当てない。どうだ。落ちろ。バカ右がもうやめろ。ミク前、これ以上打たせないで。やるか。今だ。前、これ以上はそんなものだった。
終わらせて帰ろう。みんなのところへ。これでうわっ、もう終わらせる。こんなこと逃がさない。俺たちの邪魔はさせない。前。ありがとうございます。確実に諦めない。嘘、マジ？二度と繰り返さないと。くそー、悔しいな。行くよ。させるか。やられたか。このサガラスクやられたか。いけ。はっ、これ以上はどうして。もうやめろ。撃たせないで。いけ。そう。はっ、これでいけ。そう。はっ、そんな。いけいけ。はっ、やらせるか。どうだ。やられたか。あいけ。はっ、やっと、よし来い。気をつけて。戦闘はもう始まっている。落ちろ。そこだ。全力でいく。もうやめろ。ヘビーバスターが落ちるかな。これは無理だ。これ以上はロックした。どうして。はっ、いけ。落ちろ。そんな。くそ、どうだ。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。いけ。やらせるか。撃てる。これ以上は無理みたいだね。そう。どうしてこんなこと終わらせて帰ろう。みんなのところへ。
右が反応がやばい。無理な反応。これ以上はどうするか。人類いけ。エレンへと導いてみせる。なんでなんで。これ以上はベルデバスターの力を覚悟がある。実力を見せよう。どうかな。そうこれあなたを撃たなきゃオッケー。いや速攻不可能。撃たれて失ったものは二度と戻らないから。気をつけて。戦闘はもう始まっている。いけ。もうやめろ。そういけ。やらせるかこいつ。撃ち落とす。お見事です。やらせるか。はっ今はれ。もうやめろ。ごめん。いけ。そういけ。いけ。戦うしかない。こうするな。あこんなんしろ。邪魔だ。甘い。あ終わらせて帰ろう。みんなの心に。前。もうやめろ。前。これ以上は。左。これ以上は。ごめんね。そういけ。あと一機。もうやめろ。お前の本当の力を見せろ。世界のためにいけ。いけ。前。足を止める。前。右が。ごめんなさやめろ。い。ナイス。ナイスです。ナイスです。はい。バズった。戦いによって勝ち取られた世界はまた新しい世界を生んでしまう。なんだろうな。なんか使おうか。なんか使うかでそれは使わなあかんけど。
ちゃ場違いや俺と場違いやどいつもこいつもガンダムか大盤振る舞いじゃないか。出ておいで。悪いようにはしないよ。壊してやるよ。沈め。さっさとぶっ放しておしまい。わざとじゃないよ。信じにくれるだろう。さあかわせればやらせるもんか。はいか気だ。進化してるんじゃないよ。この魂に壊してやるよ。焼かれてくるか。今様私が派手に行こうか。出ておいで。悪いようにはしないよ。純粋な力のみが成立させる真実の世界だ。来たね。あもう動いてるかい。面白い。敵は混乱しているはずさ。いざない。あここまで来たんだ。邪魔だとするやつは許さないよ。私を倒すってか。さあダンスの時間だよ。ダブルガンダムセブンソード未来を切り開く。もう観念したか。やってるもんか。どうしてさっさとぶっ放しておしまい。あこの私が二人の力を助けたね。見せてやろう。純粋な力のその顔覚えたよ。あかんわ。やられたね。私としたことが抜かったよ。向かったダメだ。ああ
シャーダサザビーで出る。もう何でもいいわ。よし行くぞ。私はネオジオンの再建とガトー・アムロ以外に興味がない。逃げ場はないぞ。不用意に前に出る。機関がダブルバレットで死ぬがいい。逃げ場はないぞ。邪魔をするから甘いな。 X ラウンダーの誰存分に使わせてもらう。当てる。私は空に出た人類の革新を信じている。太陽系が戻るとこだ。逃がしはせん。近づくな。まだまだだ。距離を取ったまだまだだ。向かってくるのか。まだまだだ。電子システムとエクサ DB へ。何が起こっている。エデンへの夢はより正しきものとなった。やらす無駄だ。笑わすには私の母となってくれるかもしれなかった女性だ。あだが私を導いてほしかった。良い作戦だった。もう少し敵はやるものだと思っていたよ。君は分かっているんだろうな。できれば無傷で勝利したいんだ。エルフハイドです。簡単で援護します。そうだ。アムロ、簡単で援護する。援護頼みます。潮時か。あ
調子はどう？カイさん当てる。逃がしはせん。とどめ。落ちろ。落ちろ。カイさん逃がしはせん。すいません。援護頼みます。とどめ。これでどうだ？逃がす。ほう、受けてみろ。あれだ。逃がしはせん。沈める。信念はそこガンタンスです。潮時か。このまま追い込む。よし。カイさんカイさんまあということなんで今日はここまでとしたいと思います。ありがとうございました。